よいよ、ミノの衆。今日はラスペナ大仏リッターでべちょべちょにしていこうと思うわ。まあ、どんぐらいべちょべちょかっていうと、水ぐらいべちょべちょにしてやろうと思うわ。でもよく考えたら水よりべちょべちょなものってあんまりないよね。まあ、インクもべちょべちょっちゃべちょべちょか。てか、ハイドラの数多くね。なんでこのハイドラいるん？司令と試合始まってるけど、この試合でハイドラ3体もいるんだけど、恐ろしすぎでしょ。まあ、そこはな、ハイドラよりも射程が長いリッター様の独壇場ってことね、分からせてやるわ。めっちゃ AI 投げつけてくるんだけど、その AI 掴んで投げ返したいわ。ハイドラ結構進むの早いな。やーっべ、ご了承されてんだけど、ヤグラも止めたいけど、この角度じゃちょっときついな。てか、もうボブを撃ち抜いて束縛させたい。だったらもう左から詰めるしかないんだけど、なんかミサイルも飛んで、あ、味方のハイドラ。目の前に飛ぶ。まあ、仇は取った、仇は。こっからヤグラ止めるわ。ヤグラのリッターの力を見せてやんよ。やべ、な、後ろ来てね。来てるよな、絶対。後ろ来てるって。あ、ナイスナイス。厄介な裏取りも倒して、沼じゃも変わっていく。おお雨降らしも倒していったわ。ゲリラ豪雨じゃ、めちゃくちゃ強い。一気に3押す。しかも雨降らしでなんだろうが、ペナルティ発動するから。その間に櫓ご利用したい。こっからがもう櫓のリッターの水どころやね。櫓と合体、動く要塞溶かす。あーで待って、でも僕、ラスパンまだ発動してないんだよ、これ。50切ってないから。微妙な坂の裏、いるんだけど、そいつはぶち抜いとくわ。ソロドボー。オッケー、あとちょっとで雨降らしで、ここインク回復し、あーぶね。あー、まあ、これだけど、危ないこれ。やれるか、え、どこ、あ、ま、待って、やってくれてるわ。あ、人数有利だ。ごめんごめんごめん。見えない敵と戦ってた。乗る。あ、クソ有利じゃん。めちゃめちゃ完璧なシチュエーション。あと僕、ヤグラ進めとくから、もうめっちゃ前線荒らしてほしい。残虐非道なことが前線で行われてるわ。あー、やばいな。リスキルしてるじゃん。あんまり映せないね。ちょっとモザイクかけないと。いや、待って、もう、近寄ってきそう。一人でも、あー、当たんなかった。いやー、ちょっと見えないね。でも、あと4、あと4、誰か乗って。あ、雨降らしがめっちゃ刺されちゃって、これ。やれ。おっきく、来た。刺さった。そしたら花火が服に引火して、このゲームには必勝法がある。ヤグラに乗って近づいてくる敵を一方的に倒すっていう。まあまあ、あれ何？あれはね、インクレールで遊んでる子よ。ああいう子は、狙撃キングしちゃいなさい。ははは。実は余裕で届いちゃうんだよな、スコープなら。残念、ペナアップの K。ちょっと有利になったね。もう乗っちゃおう。こういうことよ。一瞬でも人数有利になった瞬間、矢ぐらい乗る。危なって近づいてきたやつを、ほふるというわけなんだが。お、雨降らし投げようか。そこいるんだけど。いや、メインが。いや、届かないから雨降らしで。いや、こういうところね、お茶を濁していく。いいね。あ、左が溶けちゃったようだけど。まあ、いや、まあ、このミサイル降りなくていい。うおー、降りなかったけど、強制的に落とされたね。あぶね。ボムが刺さってた。だが、しかし、近寄らせないよ。あと1体。おった。やる。よし。あ、俺、勝ったっしょ。いけ。どんどん詰めろ、もうゴリ押せ。ゴリ押し作戦だ。ヤグラ僕が守りたいけど、関門長い。その波状攻撃がめちゃくちゃ刺さってる。よっしゃ、完璧。これ繰り返すだけ。パフェが空飛んでたのよ。もう嫌だ。もう課題が多すぎる。アマビ美術大学ってもう大学の文字で全て思い出してしまった。いやー、現実に引き戻される。これのこと、あ、やばい、落ちちゃった。いやー、帰りまーす。うわ、怖え。課題全部終わらせないと夏休み始まんねえよなと思ったら、僕の場合夏休みそもそもなかったわ。インターンシップとかいうよくわからんやつで全部消えたっていう。よし。2発目の正直。もう一体見てるね。チャーチャー多いね、やっぱ櫓。だがこれは雨降らしでごまかしていく。雨投げときゃ、とりあえず敵引くんでね。やべ、僕より射程が長いの来てるけど、僕のヘイトじゃなかった。アップなそこ。もう僕狙ってきた。ごめん。もう、嫌い、そのスペシャル。今日はね、ハイスピードゲームを目指して、あ、その影の裏いるね。見えてるよ。おー、なんか2体いた。今日は運がいいな。1体しか狙ったつもりないんだけど、被って、全オツじゃないか。いいね。ハイスピードゲーム。どんどん試合を終わらせたい。残り30分。どれだけガチマッチをやれるかが、回せるかが勝負だと思う。ノリッタータイムだ。ノリッタータイム来た、ノリッタータイム。もう不動強だから。こっからもう固定放題となって動かない。いや、やれ。荒らせ、前線を。あっち、リスキル始まったわ。あー、見せられない。あー、ひどすぎる。リスキルが嫌いな人が見たら発狂しそうなレベル。ジンマシンとか出ちゃうんじゃない？あー、もう戦場のニードだ。猫飼ってて、めちゃくちゃ。このノリタイムが発動するか発動しないかで、もう一瞬で試合が終わる。そのきっかけを作ったら勝ちだね。もう一生ヤグラでいいよね。もうずっとヤグラやっときたいんだけど、毎回僕がやるときアサリとかね、よくわからんルールだから、こういうときにたんまりやってないと損しちゃう。損しちゃわないように今のうちに、これ乗っちゃって、乗っちゃったらもうリッタイム距離に行って、ノリタイム。え、もうこれ、
来たんじゃない？来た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 。これ多分発動してる発動してる。あと味方が前線張りまくって、僕は後ろから援護射撃しまくるっていう。それだけ。だけど、ちょっと、溶けるかな？もう、あー、やべ、抜かれちゃったか。これきついな。一旦失敗かもしれん。でも1カウントでは、生活リズムがぶっ壊れすぎて、もう今起きた時に朝の8時なんか夜の8時なんかをさっきわけわかんなくなって。ほんとね、真逆の生活してんの。もうクズだね、クズ。廃止みたいになっちゃって、もう徹夜で学校とか行って、もう頭に何も入ってこない。終わり。もう授業聞いてても一切頭が動いてないから、さすがにまずいと思って、ようやく最近調整して元に戻ってきたんだけど、ふと思ったんだけど、人間って実は夜型の生物なんじゃねえって思って。だって絶対 100% 夜型になるもん。もう朝とか死ぬじゃん。朝起きてもう朝の日浴びたらもう目が叫ぶやん。うわっ、目が、実はヴァンパイアなんじゃないかって最近思ってるんだけど。で、夜になった瞬間目が覚醒するからね。うおーって。コントローラー持ったらめっちゃテンション上がらん。ハンドル握ると性格変わるっていう言葉あるじゃん。だから人間、コントローラー持つと性格変わるやつもいてもおかしくないと思うよね。いや、だがまだ慌てる時ではないぞ。これに、あ、待って待って。これ、来たんじゃね、来たんじゃね、来たんじゃね。条件はどうぞ。よしよし。一体出した。もう一体。いや、やばい。出す。起きないで。来たわ。リッターのノリタイム。おーおー、全然落ちた。いいね。やっぱヤグラが一番勝てるわ。ヤグラ乗っとかないで、もう乗っとくだけでみんながヒメプしてくれ。僕がヤグラ守っとくから、あとみんな頼んだ。いやいや、先生、やれやれやれ。もう出てくるやつは全員ほふれ。リスキルでも何でもいい。あ、仇を取る。仇を取りたー。取れなかったけど、雨降らしてそいつロー。小指ぶつけたらやれる。つまずけ、こけろ、息伸びる。死にたくない、死にたくない。あーいーにぐらいの頻度で編集。ぽぅぽぅぽぅ、キルハヨ。あ、この声は、僕の声です。僕の裏声です。そこは見えてるんだけどなぁ。当てると、危な、相手にもチャージャーいたんだ。焦った。無事抜かれたと思ったわ。あと編成ちゃんと見るべきだね。ふざけずに。そういらいのにね。まあ、でもこれ人数有利取った瞬間、速攻でヤグラ乗るわ。で、相手のリッターにや、沸かされ、もういいや。もう噛んじゃった。どっちが真のリッターか、否。どっちがヤグラに適した人材かっていうの。すべては、どっちが先にきっかけをつくか。きっかけ作って、ノリッタータイムを発動させれば僕らの勝ち確。よし、行くぞ。ノリッタータイムで行くぞ。よしよし、行け行け行け。よくわからん。わちゃわちゃしてるけど、耐えていく。ナイスナイス、リードリード。第一関門クリアして、こっから狙撃一人でも多くを。いやー、倒せなかった。あー、ちょっと、アーマーも溶けてしまって、これは死が近い気がする。死その時。ナイスのハイプレ。ゴリ押せゴリ押せ。そこ、あー、ない、あ、打ちか。味方が最後の最後まで諦めなかった証拠。あとは僕がノックアウトしないでいくのが、誰もいない。寂しい寂しい寂しくて死んじゃう。あー、死因、寂しい。苦戦しているように見えるのだが、大丈夫か？この声はドクターキルハ。チャージして解放、チャージして解放、呼吸を整えるのだ。ピンチはチャンス。わかりました。やってみます。ほーほーほー。え、この声はスプラッシン。キルハよ、諦めることも肝心じゃ。空飛んでるのは僕に任せて。狙撃、あと一体。ナイス、危な危な。うわぁ、焦り散らかした。焦り散らかして。てか、べちょべちょやわ。べちょべちょにしてやるつもりが僕だった。